이터널 네이션스란 게임에는 압도적으로 천재적인 플레이어가 있었습니다. 이라 타쿠토란 남자는 뛰어난 지능으로 게임을 지배하고 있었지만 몸이 허약했던 그는 랭킹 1위의 자리에서 죽음이라는 형태로 내려오게 되었죠. 하지만 다시 눈을 뜬 그는 어딘가 익숙한 풍경을 보게 되는데 空気がうまいや。お目覚めになりましたか？もしかしてアトゥ？はい。僕が病床でずっとプレイしていたゲーム、ダークファンタジー世界を舞台にした国家運営シミュレーションゲーム、エターナルネーションズ。僕が最も愛したゲームの最も愛したキャラクター、それがアトゥ。 병실에서 무지개 다리를 건너버린 그는 자신이 플레이했던 게임과 거의 똑같이 생긴 이 세계로 오게 되었고 눈앞에서는 자신이 덕질하던 역캐가 자신을 왕으로 모시고 있었으며 말만 잘 조진다면 언제든 한 입 정도는 이라시아이마세. 私も全部覚えているんです。タクト様が話しかけてくれたこと、一緒に何度も世界を征服したこと、何度もゲームオーバーになったこと、全部覚えています。 흰뚜기는 타쿠토를 게임에서와 마찬가지로 주군으로 모시고 있었고 건강해진 이 몸이라면 다시 한번 세계를 지배할 수 있을 것이라며 이전과 마찬가지로 악으로 가득 찬 세계를 함께 만들어가기로 약속했죠. 王国アトゥ。はい、我が王よ。僕たちの国を作ろう。僕と君だけの王国を。 그런데 뭔가 좀 아쉽다잉. 我が名はオデーノアトゥ。世界を滅ぼす泥の落とし子。 これより我が身我が心はあなた様のもの。さあどこまでも一緒に落ちましょう。いや、なんだかこういうのって照れるね。では我が唯一にして無二の配下よ。我が腹心にして第二の頭脳よ。最も邪悪な国家でありながら超内政特化のピーキー国家、我がマイノグーラは何をすべきか理解しているな。もちろんです。引きこもるぞ。 引きこもりましょう。 맞냐? 타쿠토는 우선 은밀하게 자신의 눈이 되어줄 권속을 소환해냈고 이곳이 어떤 곳인지 알아내기 위해 정찰을 시키기 시작했습니다. 少し心配していましたが、ちゃんと配下ユニットとして機能してるみたいですね。ゲームと同じで視界もある程度は共有できるみたい。これで魔力を100消費して残り100。初期の拠点開拓地を作るのに必要な魔力が20。緊急生産はコストが高いですし、もう無駄遣いできませんね。本当は戦力となる戦士を用意したかったんだけど、魔力的に無理な感じだね。戦力に関しては私が頑張りますと言いたいところですが、 英雄ユニットであるアトゥは時間経過とともに強くなる。だけど現在の戦闘力は3。つまり今のマイノグーラは強力な敵が出現した場合一方的に撃破されてしまうという非常にリスキーな状態に立たされているわけ。 타쿠토는 모든 것이 절망적인 상황이지만 자신을 끝까지 믿고 개처럼 따르겠다는 강한 신녀 흰뚜기에게 조금 젖어버렸고 그녀를 위해서라도 자신들의 전력이 될 무언가를 찾아야만 했었습니다. ここからそう遠くない場所集まっているのが見える。 ダークエルフは邪悪寄りの中立属性なので少し安心ですね。やっぱりエターナルネーションズの世界なのかな。ダークエルフ。 그들은 선과 악, 그 어느 쪽에도 속하지 않았기 때문에 양쪽 세력에게 처맞고 있었고 지금도 도망다니면서 식량을 구하던 와중에 그들을 만난 것이었습니다. ついことになった。あれは良くない存在だ。 그들의 눈에는 타쿠토가 절대 악으로 보였기 때문에 뒤지기 싫으면 뚝배기를 처박는 수밖에 없었고 최대한 그의 심기를 긁지 않도록 조심해야 했었는데 まずはこの森へ無断で立ち入ったことに対して謝罪を申し上げたい。この地へ入る意味は十分に理解しているようですね。闇妖精ではどのような理由があって禁を犯したのですか。ガリガリだね。 我が王が問うております。迫害が激しく逃げるようにこの地へと参りました。道中で食料は尽き追っ手を振り払うため食料を確保することもできずもう何日も食べていないのです。なぜだ。
なぜ我々がここまでの仕打ちを受けなければならない。我らが何をしたというのだ。ただ安住の地を望んだだけだというのに、我らが生きたいと願うのはそれほどに罪深いことなのか。 타쿠토는 반밖에 남지 않은 자신의 마력의 일부를 사용해서 그들에게 이쪽 세계는 존재하지 않는 먹을 것을 만들어 주었고, 자신들의 임시 거처에는 먹지 못해 아이에게 줄 젖도 나오지 않는 납작해진 여자들이 잔뜩 있다는 말에 꽤나 많은 마력을 소비하게 되었지만 다시 한번 그들을 위해 먹을 것을 소환해주는 타쿠토. ダークエルフは光から逃げ出した抱きすべき存在。光の妖精であるエルフの慈悲によって生きながらえることを許されている。そのように侮蔑の言葉を投げつけられ、光の当たらない場所で生きてきた。我らに手を差し伸べる者など誰もいなかった。あげる。奇跡だ。これだけあれば。今帰ったぞ。食料を見つけてきた。食事の準備だ。森の奥で伝承に残る存在に出会った。どのような伝承だ。確かエムルが言っていたが、大樹海に封印された存在だとか。破滅の王に出会ったのか。確かにその名にふさわしい恐ろしさだった。王と会話したのか。いや、王はあまり俺たちの理解が及ぶような存在ではなかった。だが付き従う少女がいたのだ。その者がある程度王の言葉を補足してくれた。食料の代償に何を差し出した。何も。はあ、悪しき存在が代償もなしに施しなど与えるものか。知らん。ただ聞かれて自らの境遇を話した。それだけだ。なぜ破滅の王はそんな行動に出た。慈悲だ。王との交渉はダークエルフの長としてわしがやろう。 타쿠토가 그들에게 먹을 것을 나눠준 것은 그저 동정 때문이었지만 다크 엘프들은 그가 무언가 노림수가 있을 것이라며 존나 근엄했던 그에게 다시 한번 다가가기로 하는데, 사실은 그가 커뮤 중에 지금 마누라에게 바가지가 긁히고 있는 이 모습을 본다면 파멸의 왕인이 뭐라고 했던 것이 쏙 들어갈 것 같네요. 別に機嫌悪くなんかなってないですよ。よし、じゃあアトゥーの言うことを何でも聞こう。なんでもは少々言い過ぎではないでしょうか。アトゥーがいてくれないとダメなんだよ。意地悪言って申し訳ありません。 쉼노. 뭐 아무튼 다크 엘프들은 세상이 포화 상태가 되었을 때 파멸의 왕이 나타나 세상을 곱창낸다는 전승을 믿고 있었고, 타쿠토가 파멸의 왕이라는 것을 확신하고 있었습니다. これが最後の機会かもしれんな。行くぞ。一族の未来は我らにかかっている。ダークエルフたちがこっちに来るらしい。ああ、以前渡した食料、量が多すぎて一度には持って帰れませんでしたからね。ご尊厳を拝する栄誉をお与えいただき誠に感謝いたします。私はダークエルフ一団の長モルタール・コルダム・マザラムと申します。 그들은 대가도 없이 자비를 베풀어준 것에 대해 의심하고 있었던 것이었고, 서로에게 이득이 되는 공생관계를 바라고 있었는데, 煮え切らない態度ですね。何かよからぬことでも考えているのですか。めそうもございません。あのね、彼らはきっと相互利益のある関係を作りたいんだよ。相互利益、喜びなさい。王はこたびの施しと交換という形で貢ぎ物を受け取ると申されました。そうだ。ねえ君たち、僕の国民になってよ。我が王の意向を伺います。どういうことでしょうか。難民受け入れのシステムを使おうと思って。ダークエルフは本来善でも悪でもない存在だ。でも彼らを難民として僕らの国で受け入れれば、ゲーム通りの仕様なら僕らと同じ邪悪な存在に変わるはず。リスクはある。でも思い出してほしいんだ。人間もどきのグラフィックを。あとあれしか国民がいない生活耐えられる。王はこれから国を起こす予定です。その国民になるのであれば、あなたたちを保護するとおっしゃっております。失礼ながら国民になると我々はどうなるのでしょうか。永遠の幸福が約束されると言いたいところですが、あなたたちが知りたいのはそういうことではないでしょう。
端的に言えば邪悪な存在になります。ただ個人的な意見を付け加えるならばこちらも存外楽しいですよ。 다크엘프들은 이대로 굶어 뒤지는 이 복종을 선택했고 오늘부로 그를 왕으로 모시며 타쿠토는 이날 자신의 국가 마이노그라의 설립을 선언했죠. おめでとうございます。あなたたちはもうマイノグーラの国民です。すべての幸福と安寧が偉大なる王イラタクト様の名のもとに約束されるでしょう。これで終わりか。邪悪になると言っていたが、今のところ何かが変わった様子は。体の奥から憎しみが湧き起こってくる。我らを迫害し傷つけ価値のないものだと嘲笑った奴らが、怒りが憎悪が止まらない。憎い、悔しい、苦しい。大丈夫？王よ、そうか、これが庇護される喜び。 다크엘프들은 모두 마음 한구석에 있었던 서러운 마음의 눈깔이 뒤집혔고 자신들의 한을 풀어줄 것은 타쿠토밖에 없다는 믿음이 생겨나며 진심으로 그를 왕으로 받들기 시작했죠. こうしてマイノグーラが国家として成立して数日が経った。積んだ。タクト様どうされました？これモルタールローから受け取った大陸の地図ですね。これはもう完全にクソリッチじゃんか。この大陸には大きな国家が2つある。一つは西欧国クオリア。善なる神アーロスを信仰する人間たちの国家。うわ、これガチガチの全属性じゃないですか。こっちは自然を崇拝するエルフたちの国家。どう見ても全属性。 그들이 국가를 설립한 땅은 선속성 국가들에게 처맞기 딱 좋은 위치였었고 아직은 병력이고 나발이고 없었던 그들은 불화를 떠는 수밖에 없었습니다. まあ悪いことばっかりじゃない。本来マイノグーラは知的生産施設の研究は苦手だったよね。国民である人間もどきの頭が悪いですからね。繁殖力が高いのと幸福度が下がりにくいのはいいんですけど。今回はダークエルフがいるからその弱点はカバーできるはずだ。なるほど。今日もダークエルフたちが外の状況を報告しにやってきたみたいですよ。ご機嫌麗しゅう王よ、それにアトゥー殿。王よ、私ギアもおります。本日は副官のエムルも連れてまいりました。今後の方針ですが、あなた方にはマイノグーラの国家運営のため要職に就いてもらいます。モルタールローは主に国家運営に関してですね。ギアはそのまま戦士長としてマイノグーラの戦士団を率いてください。人員についても一任します。拝命いたしました。王の命あらばどんな敵も速やかに応殺し串刺しにして死体を並べてみせましょう。何それ、怖い。え？戦争とかやば。王は平和を好まれます。覚えておくように。はい。なぜ破滅の王が平和主義なのだ？ 그리고 중요한 것은 그들이 앞으로 살아가기 위한 터전을 만드는 것과 뭔가 생산적인 활동을 하는 것이었는데 植林とはどのような行為なのでしょうか？ 쉽게 말하면 엘프들에겐 엄청난 재능이 있었지만 그것을 써먹을 만한 기술력이 부족한 것이었고 그들에게 부족한 기술력을 타쿠토가 메꿔주기만 한다면 폭발적인 성장을 이룰 수 있는 것이었습니다. 緊急生産。やっぱりこの力があれば火薬やベースメタル、石油さえ作り出すことができる。もちろん莫大な魔力が必要になるけどダメでしたでしょうか？いいえ、盲点でした。実に良い仕事をしましたよ、あなたは。 한편 옆 동네에서는 성녀라고 불리는 노뚜기가 타쿠토의 등장을 피부로 느끼고 있었죠. 暗黒大陸大樹海から最悪の予兆。これは聖女様、ここにおられましたか。枢機卿、ちょうどよかった。ご相談したいことが。北方州に蛮族たちが現れました。行きましょう。放ってはおけません。この世界に何かが起こり始めている。
聖女様は特別な力をお持ちとのことですが、とてもそのようには見えませんね。じきにわかる。あなた方が改心する猶予の時は過ぎ去りました。聖王国クオリアの秩序を乱した罪、精神アーロスに背くとがにて下層に処す。一体何がどうなって。我が国が邪悪を退け、異種族であるエルフの国家と温当な関係を保てているのはあの力のおかげでもある。枢機卿、道中お伝えした話はどうなりましたか。はて、どのお話でしたか。大樹海に最悪の予兆あり、聖騎士を派遣し調査すべきという件です。聖騎士団を動かそうにも中央の証人がおりません。では私自ら赴くことも。聖女様はご自身の立場を分かっておられない。ただの村娘であった頃とは違うのですぞ。私が個人で動かせる者に命じましょう。田舎娘が。어째얘도나중에타코토랑쎄쎄싸고있을것같은데。さあ皆さん、楽しい楽しい建築ですよ。タクト様、どうしました？いいよねこれ。ダークエルフたちが取り急ぎしつらえた玉座と会議室ですね。偉大なる王よ、どうぞお納めください。もうできたの？やった！ 그들은 우선 나라의 기초가 되는 건축과 식량 문제부터 해결하기로 하는데, 건축은 엘프들을 24시간 굴려먹으면 해결되는 것이었고, 식량은 타쿠토가 게임에서 보급용으로 써먹던 식물을 기르면 인구가 몇 배나 늘어나도 문제가 없을 정도로 존나 이지했습니다. 그리고 남은 것은 군사력을 어떻게 하느냐였는데요. 타쿠토는 기본적으로 전쟁이 아닌 다른 방법으로 다른 나라를 버가는 식으로 랭킹 1위를 찍었지만, 그것도 자신들이 존나 강해져서 지금의 미국처럼 건들 생각도 못하게 만들어야 했기 때문에 타쿠토의 지식을 기반으로 애초에 마법의 재능이 높았던 다크엘프들을 교육해서 다크엘프 하나하나를 보스급으로 키우면 되는 것이었습니다. 그리고 지금 당장 다른 세력이 쳐들어오지 못하도록 타쿠토는 자신들의 백성에게 징수한 세금으로 미니언을 찍어내기 시작했죠. 한편 성왕국에서는 남쪽에 자리 잡은 타쿠토의 국가를 견제하기 위해 2명의 성기사와 용병들을 고용했는데, のんびりする暇はねえぞ。神への祈りを捧げる場所です。どうかお静かに、ベルデル様。 성기사 2명은 존나 상극인 모양이었고, 상관과 부하의 입장이었기 때문에 부하였던 로니우스는 이발만 존나 바득바득 갈고 있었죠. 品性に欠け、素行不良の噂も多い。ただし実力と実績は折り紙付き。しかしなんで俺が暗黒大陸なんぞに。聖女ソアリーナ様が授かったご神託に基づく調査です。成功すれば南方州議会の覚えもよろしいのでは。そして失敗すれば下級聖騎士である私が責任を負わされる。ローニアスの旦那、お待ちしてましたぜ。おお、お前が集めた傭兵か。これでも上級聖騎士には違いない。調査団の生存率は上がるか。偉大なる王よ、本日は視察にお越しいただき誠にありがとうございます。おお、すごい。ゲームでは何度も見た国家を立ち上げて軌道に乗せるまでの景色。実際に見るとこんな感じなのか。なお、人肉の木は順調に育っており、食料庫も完成間近です。魔術研究所ではモルタールローの指揮のもと、魔法に長けた者たちによる共同研究を直ちに開始しています。水資源に関しては付近に泉を見つけましたので、水路を引けるか調査します。なお、王がおられるこの建物は民間の手続きを行う役所です。マイノグーラの行政機関はもっと威風堂々としたものであるべきですが、現状では手に余るのでこの規模となっております。出会った時はあんなにやつれていたダークエルフたちがこんなにも生き生きと。きっかけを作ったのは僕だけど、なんか嬉しくてたまらなくなる。いかがでしょうか。我ら一同王より賜った大恩に報いるべくその命を実行しています。すごいよ、本当にすごい。
君たちを国民に迎え入れてよかった。 그리고 타쿠토는 좀 더 시찰을 해보겠다며 수원이 있는 곳으로 향하게 되는데 아, これはですね。せっかく見つけた泉がこんな。どうしたエムルよ。これは我が王直々のご視察痛み入ります。エムルから話を聞き水路を引けるか調べに来たのですが、この水はもうダメです。さすがにこの色では。いえ、大丈夫ですよ。おいしい。 그들의 속성은 중립에서 악으로 바뀌었기 때문에 저주받은 숲은 오히려 그들에게 이로운 곳에 가까웠고 어쩌면 이곳에 나라를 세운 것은 자리를 잘못 잡은 것이 아니라 노른자 땅일지도 모르는 것이었네요. 深呼吸してみて。何やら頭が冴えるような。体に力がみなぎってきました。すごく爽やかな気持ちになります。呪われた土地は邪悪属性に有利に働き、中立全属性にはデメリットを及ぼします。これも王のご意向によるものです。さすがは偉大なる王、恐るべきお力にございます。ただ一つ問題がありまして。お？明らかに目立つんだよね、これ。今はこの近辺を重点警戒すれば事足りますが、全域がこの姿になると外敵に発見されやすくなりますな。王が英雄をお作りになるので大丈夫ですって。いや、恐れながら先日のお話では英雄が何たるかも皆目わからず。実際に見た方が早いでしょう。言い忘れてましたが、私も英雄の一人です。全盛期の100分の1にもなりませんけど、短期で軍勢を滅ぼす力を有するからこそ英雄と呼ばれているのです。何もしなくても時間が経過するだけでどんどん強くなる。ただ時間が経つだけで強くなるですと？ではアトゥ殿は今後あれ以上に力を増すのですか？そうだね。 그리고 은근슬쩍 자신의 전성기 때의 이야기를 하게 되는데 いつか浮遊城も欲しいし、早めにやっといた方がいいかもね。浮遊城、空飛ぶ都市のことですよ。都市が空を？ 다크엘프들은 타쿠토를 믿고 따르기만 한다면 정말로 자신들을 낙원으로 이끌어줄 것이라 믿게 되었고 이거 살짝 사이비 냄새 나는데? 왕에 대한 믿음과 행복도가 오를수록 타쿠토는 국민들에게 얻을 수 있는 세금이 늘어나며 늘어난 마력으로 무언가를 조금 보여주면 또 존나 만족하고 레알 상온 초전도 체급 동력을 가진 국가를 만들어낸 타쿠토. 그리고 그들이 국가로서 빠르게 성장하고 있었던 것을 모르고 있었던 성기사들은 그들이 정착한 숲 근처까지 오게 되는데 いやー、北は大変みたいですな。人事のように言うな、バルゴ。そう言われましても、実際あっしらにとっちゃ人事ですから。なんだ、お前たち行く気ねえのか？かなりの金が出るって話だぞ。金払いが良くたって魔女が出るって聞いちゃとてもとても。魔女？ま、北の話はどうでもいい。俺たちが行くのは南大樹海だからな。魔女とは何だ？ねえ、ただの噂ですよ、噂。北の騒ぎ、あれが魔女の仕業だってな話が流れてるんですさ。ですけど旦那、聖騎士様がお二人揃ってわざわざ調査、それも暗黒大陸の大樹海までだなんて、一体何があるってんです？まさか北と同じ魔女絡みじゃねえでしょうね。だとしたらあっしらは。それはね、大丈夫だ。一応目星はついてっからよ。そうなんですかい？あそこにはダークエルフが逃げ込んでる。連中がなんか問題起こすんじゃねえかって心配してんだろうよ、上は。なるほど。今回はあくまで調査だ。万が一やべえ事態になったら逃げりゃいいんだよ、逃げりゃ。お、旦那がそのつもりならあっしらも安心だ。 베르텔은 말은 이렇게 하고 있었지만 부하들의 목숨이 더 소중하다는 것이었고 그의 참뜻을 모르고 있었던 로니우스는 여참에 하극상이라도 일으킬 기세네요. 한편 타쿠토는 영웅을 소환하기 위해 의식을 준비하고 있었습니다. 何が始まるんでしょう。知らぬ。だが王が我らを集められたのだ。きっと国の大事に関わる。静かにせい。
なんと。見ましたか。これが我らが王イラタクト様のお力です。 타쿠토는 미니언이 아닌 챔피언을 협곡에 소환했고 녀석을 24시간 굴려대기만 한다면 아직은 추락 규모의 이 나라의 취한 정도는 지킬 수 있었습니다. 하지만 그 나라는 점점 영토가 넓어질 것이었고 오늘 소환한 녀석 정도로는 부족하다는 것을 그들은 알고 있었는데 英雄の召喚だ。ですよね。今しばらく魔力の貯蓄が必要とはいえ、ようやく道筋が見えました。英雄が2体いればひとまずは戦力として安心できるからね。それで誰を呼ぶおつもりなんです？全ての虫の女王イスラ、彼女にしようかなって。イスラですか。あれも大概チートですもんね。ああ、全ての虫の女王イスラはマイノグーラの誇る昆虫型の英雄だ。 실루엣은 이렇게 그려놓고 정작 소환하면 쭉박 눈나가 튀어나올 것 같은데. さらにコムシユニットを生んで労働力を作り出す能力も彼女は持っている。 그러니까 이제 전염만 소환하면 중노동은 다크엘프가 아니라 벌레 새끼들에게 시키면 된다는 거지. 他の奴らは性格が終わってるからイスラしかいなかったってのもあるんだけど。 얘 지금 자기 말고 다른 년도 만든다고 해서 삐진 거다. 인정? 그리고 이젠 정말로 마이노그라의 코앞까지 와버린 성기사들. タクト様、もう少し上等なものを食べては。病院でいっぱい食べたからね。というかアトヨの方が心配なんだけど。心配？何がでしょう。何がってサラダだけじゃない。 저런 것만 먹으니까 요리에 허전한 거지. 그래가지고 다른 년 소환됐을 때 경쟁력이 있겠냐. 食事が終わったらモルタールたちを呼んでくれる？森の周辺のこともアシナガムシ君たちのおかげでだいぶ分かってきたからさ、その対応について相談しようかなって。森の周辺で対応が必要というと、近くにある町のことですね。うん、その町ってクオリアだっけ？全属性国家の町じゃないんだよね。ええ、クオリアはずっと北にありますから、それとは別の東にある中立属性国家街のようです。中立属性の国家でよかった。全属性だったら交渉も何もないもんね。 이 새끼 옆 나라 처먹을 생각이 벌써부터 싱글벙글이네. そんなこと言ってるとフラグが立っちゃいますよ。フラグが。ないない、フラグなんて。いかがなされました？本当に来たみたい。武装した集団が森に向かってきてる。アトゥ、今目立つのは避けたい。なるべく穏便に追い返して。それが無理なら。かしこまりました。 少女. 흰뚜기는 자신은 다크엘프이며 자신들은 이 저주받은 숲에서 조용히 살아가길 원하니 물러나달라고 부탁했는데 상급 성기사였던 베르들은 자신들에게는 성녀의 계시가 있었기 때문에 확인해야 한다며 한번 개겨봤고 ほんの少し森に入るだけでいい。それでもダメか。ご遠慮願います。先ほどのは邪気。この少女本当にダークエルフなのか。信託は正しかった。この森には何かある。 흰뚜기의 눈빛에서 잘못 건들면 좆될지도 모른다는 것을 느꼈기 때문에 큰 다툼 없이 돌아가려 했습니다. 帰るぞ。どういうおつもりです？平和に暮らしたいって言ってんだ。なら何の問題もねえだろう。あの者からは邪気を感じます。そのような者の言葉を信じると。 하지만 부하였던 로니우스는 상관이 비밀을 발설한 것과 적의 앞에서 빤스런진 것을 트집 잡으면 자신이 지휘권을 잡아버렸고 これより大樹海に入り調査を行う。最悪の有無を確かめるのだ。かしこまりやした。やめろマルゴ。申し訳ねえ旦那。あしらの雇い主はローニアス様なんでさ。捕獲しろ。よせ。無抵抗の者に手を出すんじゃねえ。 흰뚜기의 경고를 무시한 그들은 결국 똥꼬가 터져버렸고 이번 일로 정말로 재앙의 징조가 될 존재가 숲에 살고 있다는 것이 밝혀지며 이 이야기가 본격적으로 시작되는데요. 과연 타쿠토는 앞으로 치트급 능력으로 자신의 왕국을 어떻게 키워나갈 것이고 다가올 적들은 어떤 젓갈로 담궈버릴까요? 지금까지 이 세계 묵시록 마이노그라 파멸의 문명에서 시작하는 세계 정복이었습니다. 시청해주셔서 감사합니다.